インタビュー。これちなみに細かい話ですけど、まあ、いわゆるお客様からの客観的な評価いただいたのが大体いつぐらいですか、はい、何年ぐらいでしょうね。いつぐらいですかね、2018年とか、うん、はい、19年とか、うん、そこら辺じゃないですかね。なるほど、はい、やっぱりねこの10年で一番大きな社会的なことでやっぱりコロナがあったじゃないですか、はい、そのコロナの前にある程度、はい、まあ、そういう評価を得て、そうですね、そこから何も知らない僕としては、はい、これからさらにみたいなイメージがあるんですけど、はい、そこからまあちょうどこの5年ぐらい、はい、やっぱり日本に戻られるまで何があったんでしょうかね、うん、そうですね、まあコロナになってですね、まあいろいろやっぱりコンフィニモンと言われる、はい、まあロックダウンですよね。そうですね、パリこそね。パリはなんか3回ぐらいあって、うん、だからまあ営業ができない、はい、パリに住んでるパリジャンのお客様もほとんどやっぱり地方にリモートワークできるということで、あ、はい、まあ一時的に引っ越しをしてしまった、うん、そういう方がまあたまにパリの自宅にも来るんですけど、うん、2ヶ月に1回とかなんでものすごい忙しいんですよ。なのでその時に、はい、まあ、パリ内での用事を済ませなきゃいけないから、うん、ほとんど店にも来れないみたいな。なので、まあそういった意味で、まあ時間ができたので、はい、まあ自分と随分向き合うようになったとか、うん、まあそういった感じですかね。うん、これも率直に伺ってしまいますが、はい、まあもともとね、まあ賢治さんのことをよくご存知な方であればですね、日本でもちろんですけど、当然その世界ですごい評価されていて、パリでね、店もやっていらっしゃって、まあ非常にね、経営としても、はい、まあ、繁盛されてる、されてた、されてると思うんですけど、ただ実際はその税金とか、そうですね、いろんなでそんなに残んないよと、まあ、常に公言されてるので、はい、そうですね、聞いてもいいと思うんですけど、まあ、そういう意味では、やっぱり健次郎さんもってしてでも、その当然コロナっていうのはすごく、まあ、いろんな意味で、まあ、そっちで売り上げとか、はい、いろんな影響は相当あって、やっぱり大変だったんじゃないかなと思うんですけど、どうですか、実際のところ。あ、コロナの時は、そうですね、まあ、日本にいる方は、うん、日本は国からの支援が少ないだとか援助が少ないとかね、うん、まあそういうのも聞いたんですけど、はい、いやもう全然多いと思いますね。多いですか。フランスはもう、うん、私たちは国からの支援はほぼゼロですね、うん、あ、本当ですか。でやっぱり日本から見たフランスとリアルは全然違うんですよね。フランス政府が助けてたのはいわゆる一番大事な部分です。つまり観光業であるホテルとか、うん、あとはまあ、フランス料理っていうとフランス文化のベースなんですけどフレンチのレストラン、はい、まあ、飲食のお店はすごく国が援助してたんですけど、まあ、それ以外の中小企業に対してはほぼゼロじゃないですかね。家賃援助もないし、うん、何もないかな、うんうんうん、だからまあ厳しかったですよね、うん、その中で、まあ、健次郎さんどうサバイバルしてサバイバル、はい、だからまあ日本にも実習会はたまにやってたんですよ、うんうん、まあその時は結構複雑で、うん、空港着いてそこから隔離ですよね、うん、でなんか1週間ぐらい隔離されて、うん、で全部陰性であれば解放されるっていうか、はい、まあ自由になれるみたいな、まあいろいろあって、まあ実習会もその中でもやってたりしたんですけど、うん、まあ資金的にやっぱり苦しいっていうよりは、うん、精神的にやっぱり厳しかったっていうのが大きかったですかね、うん、なんかフランスってマイノリティでいるってことを常にやっぱり意識せざるを得ない場所なんですよね、うん、はい、日本にいる日本人の方ってやっぱそういうことはあんまり考えないと思うんですけど、なんでかというと日本は自分の国であって、うん、自分たちは日本人、それってマジョリティなんですよね。そうですね。だからここで自分が差別的な目で見られることは基本的にはない。だけど外国で暮らす日本人って真逆なんですよ、うん、でフランスは特にそういうことが強いと思います。つまりコロナになったら歩いてたら指を刺されてお前チャイニーズだみたいな、お前がコロナ持ってきたんだっていうようなことを、うん、まあ実際言われることもあるし、まあ下手するとなんか投げつけられたりとかも、うん、私はなかったですけどある。日本食レストランのやってる人は窓ガラス割られたりとかもあるし、うん、まあそういったやっぱり何か問題があるとすぐ攻撃対象になるんです、うん、今イスラエルのとのこういったまあ戦争的なものがあると、はいはい、今までそのイスラエルの方へのバッシングも特になかったのに、うんうん、急にその人たちへの攻撃が始まる。だからそれもすごい極端なんですよね。それのベースっていうのはやっぱり外国人が多い街なんですけど、まあ外国人でいる以上常にマイノリティなんですよ、うん、でそのマイノリティでいるってことの精神的ストレスってもう半端ないんですよ。それは体験したことがね
ある人じゃないと分かんない。以前おっしゃってましたよね、表裏なんでしょうけど、そういう国だからこそその表面的には差別は本当にしちゃいけないというか、はい、もしそういう言葉を言ったりしたらそれだけでクビになっちゃうとか会社が潰れるみたいなおっしゃってたじゃないですか。は、ね、今は結構言いますよね。あ、むしろやっぱりヨーロッパ全体がそんな今の時期って、うん、まあ、コロナの後で経済が全部落ちてるじゃないですか。で、まあ、自分たちの自国ファーストみたいにやっぱりなってるから、ナショナリズム台頭してますよね、うん、だからナショナリズムの方向にすごく傾いてるんで、うん、はい、それを隠さずに結構言ってしまってるっていうのがある、うん、まあ、その中で、はい、まあ、いろんな複合的な要素があると思うんですけど、お仕事としては、まあ、コロナとかいろんなことあったとしても、はい、一つのベンチマークみたいなものね、はい、目標みたいなものを、まあ、2018年19年あたりに示して、はい、やはりこの日本に戻ってくるというのは、戻ってくるっていうそもそも表現が合ってるのかとか、健二郎さんがどう捉えて今あるんでしょうかね。そうですね、そもそも前々から思ってたのは、はい、あの国で死にたくはないんですよ。あ、もうそれは絶対に嫌だと、うん、絶対に嫌だ、あそこで死ぬのはもうまっぴらごめんと思ってました、うん、それはやっぱりそのマイノリティっていうのと、うん、常に意見もろくに言えない、うん、そういった扱いを受けるってことがもう嫌だっていうのがやっぱりあったし、うん、まあ、選挙権ももうないし、はい、それもあって、まあ、いつか帰らないとなみたいなことはありました、うん、あとは、まあ、従業員を11人ぐらいにして、はい、テーラーとしてはですね、うん、とんでもない規模の受注を受けてやってたと思いますね、うん、売り上げもたくさん上げましたけど、はい、95% は経費ですよね95% ですか。何も残らないですよ。だ全部、まあ、経営的に見て損益分岐点っていうのを超えたら、あとは利益が出てくるんじゃないかと思って、うん、まあ、まあ、ものづくりのクオリティ上げたり、うん、お客様満足度上げたりとかいろいろやってましたけど、上がんないんですよね、うん、超えないんですよ、うん、それはやっぱりフランスっていう国の労働時間の短さ、週35時間、あ、言ってましたね、まあ、土日は休みで金曜日は朝の8時半に来て11時15分で上がるんですよ。もうぼーっとしたらすぐ終わっちゃいますよね。終わります、はい、3時間ぐらいで終わる、うん、まあ、それがいわゆる週35時間労働なんです。で、年間5週間のバカンスがある。だから働く側としてはいいんですけど、経営者側としてはほとんど働いてくれない。うん、まあ、その中で、ものづくりにこだわっていくっていうのは相入れないものっていうか、そうですよね、難しいんですよね、うん、そうなるとまあ従業員にも働いてもらうんですけど、うん、まあ、自分が人の何倍も働くようになって、確かにやっていくんですけど、うん、まあ、歪みがどんどん出てくる、うん、で、まあ、従業員とか、まあ、自分がいくら人を育てても育たないとか、うん、まあ、いろんなトラブルがありまして、うん、ここであと10年やっても、うん、知名度はさらに上がるだろうけど、うん、それが一体何になるのみたいな、まあ、フランス語で言うとアクアサセーフって言うんですけど、うん、これをやったところで一体何を生むのかみたいな、うん、まあ、そういったやっぱ自問自答みたいなのがすごいできたのが、まあ、あのコロナのロックダウンの間かな、うん、みたいな感じですかね、うん、でもそういう意味ではまあ何事もね、光とか芸よし悪しあると思いますけど、はい、まあ、今考えてみるとその自問自答できたっていうのは決してネガティブなことではなかったと、ね、ネガティブじゃないと思いますね、うんうん、で、まあ、精神的にいろいろまあなんかすごい疲れてしまって、はい、うつまでいかないですけど、うん、結構つらかったっていうのが長く続いて、うんうん、それは海外で暮らした日本人で、うん、特に自分でビジネスをやってる人は、うん、同じような思いした人は多いんじゃないかなと思いますね、うん、雇われている人はねもう楽なんですけど、うん、経営者側になるともっともう見てる景色っていうのはもう本当に違いますから、うん、厳しいと思いますね、うん、まあ、そういう意味では結局パリにいて何年、20年ちょうどですよね、はい、いわゆる特に最後の方というか、はい、楽しいっていう感覚ではないっていうことですかね。楽しいより苦しさ、いや、まあでもなんかね複雑なんですよね一言で言えないんですけど、そうですね、ただ自分の子供もパリで生まれて、うん、パリの公立の学校に通ってて、言語はフランス語で当然、はい、友達の全員はフランス人というか、うん、まあ、外国人が多いんですけど、はい、まあ、アジア人はゼロ、自分たちしかいない、他は全部そのいろいろな国ですよね、はい、フランス語使って友達と会話する、まあ、そういった中であれだけ長くいると結局日本語よりもフランス語の方が意思表示がね楽になってくるんですよね、うん、例えば職人と話すにしても日本っていろいろなんかややこしいなみたいなのが多くてですね
ちょっとでも年上だと敬語で、それも必要以上の敬語もあるし、婉曲的な言い方もしないと、ね、あるし、ダイレクトじゃないし、うん、まあそれが日本の文化でもあるんですけどパリだともっとねストレートなんですよね、うん、僕が一緒にお仕事お願いした、まあ、仲間の外注のフランス人なんかもみんな年上なんですよね。70の人もいれば60、はい、50代、まあ、いっぱいいて、国籍も、まあ、インド系もいればモーリシャス、まあ、ユーゴスラビア、モロッコ、まあ、様々なんですけど、そういった人たちとは職人用語なんで敬語なくダイレクトにそのまま話ができる、うん、その方がはるかに楽だし、はい、自分の言いたいこともすごいスムーズに言えるんですよ、うん、で日本語でそういったことができるかっていうとできないし、うん、不思議な感じですよね。なんか帰国することで母国語の日本に帰ってきたんですけど、うん、うまく話せるかっていうとそんなできないみたいなそういった部分もあったかな、うん、そういう意味ではどうなんでしょう。やっぱり今の話伺ってると当然楽しいと苦しいの二元論ではいけないですけど、はい、まあ単純に積み上げてたら多分苦しいことがひょっとしたら多かったのかなと思うんですよ。多いですね、はい、ただその中で今最後におっしゃっていただいたように、そのコミュニケーションとか、はい、そういったものはやっぱり健二郎さんもフランス化されていて、はい、その中でですね、いろいろまあやっぱり人11人もいると、はい、まあ、僕一人二人でもいわゆるマネジメントって言い方がいいか分かんないですけど、はい、全然大変なのに、まあ押して知るべしだと思うんですけど、原点に帰って、まあ、もちろんそうフランスで生きることの難しさあるにしても、はい、フランスでまた一人二人、まあ、奥様ともう一人ぐらいで今ぐらいのスタイルでやり直すみたいな選択肢とかはなかった。ありましたね。それもよく考えたんですけど、うん、何も未来がないですね。ない。ないです。それはなぜですか？まず、生活は豊かにするのは不可能。そうなると、日本のお客様を対応することができない。うん、経費を抑えないといけないから、日本へのトランクショーですね、はい、その受注会のための移動費は出せない、うん、ってなると現地パリのお客様は十分いたんでそれで賄えるんですけど、うん、まあ、それだけに集中するってなると日本のお客さん全部さよならしなきゃいけない、はい、でそれは自分が10年積み上げてきたものの関係性だとかを終わりにするってことなんですね、うん、それはやっぱり できないしたくないっていうのもあるし、うん、まあ、感謝とかいろんな気持ちもあるからできないとか、あとは自分が例えばまあお仕事で得たお金の 65% ぐらいは払うんですよね、うん、国に。だからパイが小さくなるとそれだけやっぱり生活も小さくなっていかないとできない、うん、そうですね、はい、だから発展性がねゼロなんですよ、うん、あの国でそういうことをやってても何も生まないんですよね、うん、具体的に言えば一生賃貸ですよね。で、公立の学校だけに子供を行かせるんであればそれでスムーズかもしれないけど何にもなんないですよね、うんうん、でそんな人生をじゃあ自分で送りたいのかって考えた時に、まあ、それは嫌だなと思ったし、うん、面白くもないなっていう、うん、だから規模を小さくしてそこでやるっていうのは、まあ、最初の話のマイノリティでいるってことのに疲れたこともあるし、うん、やっぱり今までの自分の人生がこうどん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 良くしていきたいっていうことを目標があってそれに対してこう到達するために努力をしていくっていう、うん、動きだったんですけど、うん、そうならないんですよ、うん、それがやっぱフランスの経済のなんかベースにあるんじゃないかな、うん、だから例えば今私がフランスにまあ年に何回か戻ってあっちのお客さんのね、うん、はい、注文の対応はするんですけど、空港からタクシーに乗ったら、まあ、運転手さんと1時間ぐらいずっと喋ってるんですよね、まあ、ずっと喋ってて最近の経済どうなのとか、うん、まあ、いろんなオリンピックだねとかいろんな話をこうしてても、うん、絶対行き着くのは、まあ、全て国のために俺たち働いてんだって、はい、だから生活は豊かにならないんだっていう、うん、でもそれタクシー運転手っていう外国人の方が多いんですよね、うん、まあ、そういった職業だからなのかと思って、じゃあアッパーの自分のお客様にお話を聞いても同じなんですよ、みんな同じなんですよ、うん、だそれはどの社会的地位でもあの国で経済的に発展していくってことが、うん、まあ、ほぼ誰も夢見てないっていう、うん、だからドヨンとしてるんですよね、町自体の空気はすごいドヨンとしてる、観光業でやっぱ成り立ってる部分っていうのが大きいので、うん、だからそういう場所でやっぱり発展しないまま、うん、あと10年20年やっていくっていうのは何の意味も生まない。今の話伺ってるとね、やっぱりその10年前に伺った時は今おっしゃったような2人4人ぐらいだとそうだから、はい、まあちょっと人も入れてっていうのを多分描かれたと思うんですけど、 それでもやっぱり今の話、まあ、難しいところがあって、そうすると、まあ、素人としてはさらにまあ第三の選択肢としてというか、はい、大資本じゃないですけどスポンサーというか、はい、そういうところに入ってもらってたらできるかもっていう選択肢もあったかもしれないんですけど、その辺はそれも考えて最後の2年ぐらいはそれを行動してましたね、うん、有名な、今名前は出せませんけど、はい、誰もが知る超有名なハイブランド、うん、ラグジュアリーブランドに
行きまして、そこの技術責任者ですね、いわゆるメンズ、レディース、オートクチュール、それから子供服、すべての技術責任者っていうとすごい、まあ、重要人物なんですけど、まあ、その人に会って、ボンジュール、ムシューって言って、何か用かって言うから、いや、自分は、まあ、ジュマペル、ムシュー、鈴木だ。自分で自己紹介をして、じゃああなたは仕事必要でここに俺に会いに来たのかって言うから、ムシューって。僕は仕事は必要じゃないですと。あなたに仕事を欲しいとは思ってない。そのために来たんじゃないと。あなたのところでブランドの中でラグジュアリーなことはずっとやってきてますよね。でもただ一個だけやってないのがオートクチュールのメンズですよねって、うん、この部門を作るんであれば私たちは、まあ、夫婦で妻とね一緒に行ったんですけど、それに対してお手伝いができますよって、だそういうラグジュアリーラインを作るのはいかがですかっていう風な感じで、まあ、最初の入り口っていうのがフランス大事なんですよ、うんうん、そこで、あ、すいません、私本当になんかあなたのところで働きたいんでってやったら終わりなんですよ、うん、スタート地点がそういう風に入るとその関係性っていうのは多分何十年も続く、そこで働く以上。で、それは分かってる以上、絶対に自分は下に行かないですね。あの国で交渉する上ですごい重要ですね。おっしゃってましたよね。いわゆる日本人の謙虚さの美徳とかいらないですよね。いらないっていうか、それはマイナスになっちゃうんですよね、うんうん。そう。だからそういうふうには絶対入らないから、だから自分はあくまで対等か、それ以上の立場で行く。で、実際その人はラグジュアリーブランドの技術責任者かもしれないけど、私たちとしては自分は経営者なわけですよ。だから、対等以上で行くのはある意味当然なわけですよ。うん、で、そういった形で提案をしたら、じゃああなたはどういうことができるのって言った時に、まあ、自分のテクニックをこういうことができる、例えばオーダーメイドの服作りであったら人体は左右非対称なんですけど、うん、人は癖があって右利きの人は右肩が下がっててとかいろんなことがあるんですけど、そういった時はこういうふうな型紙の洋服作りの展開をしていくとか言うとですね、やっぱ技術者だから彼もこのムッシュ鈴木が言ってることは嘘じゃないんだってことがまあすぐ分かるわけです、まあ、そういった形でまあ会社を売却して彼らのチームの中に入って責任者としてまあやる、そういった話もだいぶ進めたんですよ。でもうまくいかないんです、うんうんうん、最終的にはうまくいかないから断ったと、うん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 、いうこともありましたね。そうか、まあ、じゃあそういう意味では一対ユールとしては素晴らしい目標達成して、はい、あとはそのフランスで世界で続けるためのもいろいろ試行錯誤した中で、はい、じゃあどうなんでしょう、今こう日本に帰ってこられて、やるべきことはやったみたいな感じなんですか、どういう感じなんですか。フランスでやり残したことはない、ないです、うんうん、だからなんか後悔とかない、うんうん、ないし、もう一回チャレンジしたいなもない、うんうん、何も特にないから、うん、今はすごいなんかものすごいハッピーだし、なんかすごい自分がこんなにものづくりにやっぱり関われて、うんうん、もっといいもの作れる、で、うん、そのことに、まあ、来てくれる注文してくれるお客様に、はい、まあ、感謝して、うん、100% 自分の力を出し切るってことができて、うん、まあ、すごいシンプル、うんうん、だからある意味、まあ、最高ですよね、うん、いいですね、最高ってことが出てきましたけど、まさにね、そう、まあ、これまでをちょっとあの深掘りさせていただきましたけど、はい、今、はい、まあ、その日本に軸を戻されて、1年1年半ということで、実際どうですか、その、まあ、逆にねコミュニケーションが、まあ、日本人でありながら、はい、フランスにずっと慣れてたから、はい、まあ、ちょっと難しい部分もありそうだなみたいな思ってたと思いますけど、もう戻られて時間も経った今、いろいろなんだろうな、実際日本で仕事するのはかなり久しぶりだと思うんですけど、ね、いわゆる逆なカルチャーショックじゃないけど、そういった難しいなって思う部分と、あとやっぱり思ってた以上に、あ、これはすごい今可能性があるなとか、ポジティブな部分も含めて今どんな感じなんですかね。単純にやっぱりものづくりがすごく追求ができるっていうのは素晴らしいこと、うん、国を変えてもですね、うん、ファンでいてくれるお客様だとか、はい、まあ、そういったことの方たちへの感謝とかも一番大きいですし、うん、あとはですね、はい、最近そのスタンド FM っていうなんかその音声の、ありますね、うん、あれで、はいはい、まあ、自分の知ってる、うん、いわゆるサボアルフェールっていうノウハウですよね、うん、はい、まあ、そういった服作りのテクニック的なことをお伝えをしていくとかも始めて、うん、あとホームページも全部今作り直して今自分で作ってるんですけど、まあ、そういったのもこだわって作ったりとか、はい、第三者をあえて入れないでどんどん伝えていくっていう、はい、そういったことができてるんですよ、うん、でそれが結構楽しいっていうか、うん、まあ喜びかな、うんうん、一回ですね、まあ、コロナがほぼ終わった時にですね、はい、フランスのリヨン、はい、真ん中のあたりにあるリヨンのフランス人のお客様のところに仮縫いに行ったんですよ、はい、たまたま妻と子供2人と、まあ、家族で、まあ、リヨンあんまり行く機会もないから、はい、まあ、行こうって言って、で、まあ、仮縫いもお客様と終わって、うん、で、まあ、ちょっと観光しようって街を歩いてたら川沿いに出たんですよ。でそしたらあのマルシェ、いわゆる、まあ、市場ですね、あ、はい、まあ、あって、まあ、日曜日かなんかでマルシェがいっぱい出てて、うん、
で、その中で手で押してくるコーヒーショップが出てたんです。はい、手で押してくるって言っても、あの日本の屋台とかとちょっと昭和な感じとは違って、はい、まあ、ものすごいおしゃれな感じで、まあ、センスもいいんですよね。はい、若いフランス人のお兄さんがやってて、うん、コーヒーをこだわって美味しいの出して、はい、でクッキーとかも自分でなんか作って、少量なんですけど、まあ、すごい美味しい。で、そういったのをなんかこうコーヒーとか川沿いで飲んでたら、はい、今まではやっぱり利益っていうことで、はい、経済を拡大、まあ自分の経営を良くしてて、うん、経済的にもっと豊かになりたいということで、はい、どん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 こう注文も増やして、人も増やして、人を育てて、で、その人たちにフランス語も教えて、アパートのなんか面倒も見てとか、いろんなことをやってきたんですけど、いや、待てよと。なんか真逆に見たときに、このお兄さんやっててすごい幸せそう。だから自分一人で自分ができることをシンプルにやってるんですよね。うん、でも、経済的にはそんなにお金もね、たくさんコーヒー売れても入ってくるお金は限られてる。でも、こっちの方が豊かなんじゃないかっていうふうに思ったんです。で、そういう視点で今、あまり今まで見たことなくて、で、見たときに、人をですね、まあ、従業員を増やさずに、できる仕事とできない仕事があると。例えば、アナリストだとか、ファンドマネージャーとか、そういったのって、一人じゃできないと思うんですよ。うん、だけど、僕らの仕事って、このものづくり。ゼロから、お客様の体を採寸して、型紙を作って、生地を切って、組み上げていくって、ほとんど手縫いでやるっていうのは、それが叶うんですよ。ほぼほぼ一人でできる職業なんですよね。だったら、なんでそれやらないんだろうと。その方が、やっぱり満足度も高いし、こだわれるし、経済的に入ってくる部分がお金が少なかったとしてもいい部分とかが多いんじゃないかって、うん、だからそれは結構そのコーヒー飲みながら、うん、まあ、いい気づきをもらえたなっていうのがありましたね、うん、まあ、結果的にその、ね、幸福感っていうのは増しそうですよね。そうそう、そうなんですよね。そうか、だから精神的豊かさの方が重要なんじゃないかなみたいなのは、はい、そういうその時期にいろいろ感じたかなと思いますね。そして実際まあ日本に戻ってきて、いわゆるその時に感じたことっていうのは今も多幸感というか幸せな感じは今もやっぱり続いてる感じですか。そうですね、まあ、シンプルでいいですよね。そうか。そうするとまあ先ほども少しありましたけど、今は当然ここの日本のお店ここを軸にしながらパリにもたまに行ってるって感じですか。はい、パリにね、はい、そうですね、2回3回、はい、うん、行ってですね、あと同時にも私がこういうふうにやってるオリジナルのネクタイとかは、はい、うん、まあ、イタリア製なんですけど、うんうん、で、まあ、ミラノ行ったり、はい、フィレンツェ行ったり、はい、っていうことはやってますね、うん、はい、そう、今ちょうどネクタイの話も出たんですけど、健次郎さんがね、そのスタンド FM もやってらっしゃって、はい、まあ、多分その前にというか、はい、実験的にですかね、 YouTube もちょっとやってるのを見て、ね、はい、で、多分そのネクタイとかチーフとかも今 EC のサイトでやられてて、はいはい、その辺もなんか個人的にはあ、いろいろ新しいことをね、そうそう、そうやったんですけどね、 そう、その辺もやっぱり今の部分の延長線上みたいなところもあるんですか。つまり今まではお店あって、もうとにかく作ってっていうところに邁進してきて、やっぱりその自分でいい意味でですけど、できる中で、はい、いろんなことをやっていくみたいな延長線上でそういうこととかもやるようになってきたんですかね、余白というか。まあ、YouTube はちょっと大変すぎて、お休みしてるんですけど、はい、お伝えするのは難しいんですけど、はい、まあ、パリでお仕事をしてたっていうことが大きいのかなと思うんですけど、まあ、パリジャンのお客様から学んだことっていうのがすごい大きくて、うん、向こうだと服を着こなすっていうことがベースはですね、教養なんですよ。で、それが日本とちょっと違うかなと思う、うん、例えば私が今日つけてるようなネクタイとかポケットチーフとかっていう、こういう組み合わせも彼らの中ではおしゃれだよねっていう範囲っていうよりは教養があるねって思う、うん、そういう感じ。靴をよく磨いてるだとか手入れしてるってこともそれにあたる、うん、その中でああいう街で暮らしながら、まあそういうことで着こなしとか身につけるっていうことの重要性も学ぶし、パリって行かれた方はもちろんご存知だと思うんですけど、街中がほぼみんな一色じゃないですか。そうですね。建物の色はほとんど統一されてるし、基本的にまあグレーなんですよね、うん、街がそれでいてクラシックで色がグレーで統一されてるからこそ、色合わせの美学みたいなものが重要なんだなってことを、まあ自分で着こなして気がついたっていうか、うん、まあだから日本のテーラーさんもヨーロッパのテーラーさんもあんまり派手な格好しないんですよ。もっとクラシックなんですけど、まあ私はそういう中で、まあ着こなしたとかをもっと楽しむっていうか、うん、で、それでいて下品にならないでエレガントな方向でなるようにやりたい。うん、まあそういった理由で、まあ EC ショップもやったり、うん、スタンド FM で、はい、まあたまにそういう着こなしとかネクタイのことをお話したりだとかをやってるって感じですかね。なるほどね。いつも、インタビューをご視聴いただいてありがとうございます。この度スタートしたメンバーシップでは、
各界のトップランナーから戦争体験者に至るまで2000人以上にインタビューしてきた僕が、国内外の取材、そして旅の中で、見つけた人生をアップデートするコンテンツをお届けしていきたいと思います。ここでしか聞けない特別インタビューや秘蔵トークにもアクセスしていただけます。随時これは面白い、これはいいんじゃないかというコンテンツも、アップデートしていきますので、そちらも含めてどうか今後の展開を楽しみにしていただけたらと思います。なお、いただいた、皆様からのメンバーシップのこの会費はですね、インタビューシリーズの制作費だったり国内外のインタビューに伴う交通費、宿泊費、その他、取材の諸々の活動経費に使わせていただきたいと思っています。最後になぜ、僕が無料で、インタビューを配信し続けるのか少しだけお話しさせてください。この一番の理由はですね、僕自身が、人の話によって鬱や幾度の困難から救われてきたからです。そして何より、国内外のたくさんの視聴者の方からこれまで人生が変わりました、前に進む勇気をもらいました、救われましたという声をいただき続けてきたからに他なりません。この声は、世界が、コロナ禍に見舞われた2020年頃から、一層増えたように思います。これは本当に、ありがたいことです。ただ同時に、それだけ、心身ともに疲弊したり不安を抱えたりしている方が増えていることに他ならない、その裏返しであると僕は強く感じています。正直に言えば各僕自身も15年以上前に起業して以来、最大のピンチと言っても過言ではない時期を、この数年送り続けてきました。でもこんな時だからこそ守りに入ることなくインスピレーションと学びにあふれるまだ見ぬインタビューを、送り続けることが、インタビュアーとしての、自分の使命なのではないかと強く感じています。世界がますます混迷を極め先の見えない時代だからこそ、僕はインタビューの力を信じています。これまでのようにトップランナーや戦争体験者の方への取材はもちろん、今後は僕たちと同じ姿勢の人、普通の人の声に耳を傾けたり、ややもすると内向きになってしまう今こそ海外でのインタビューに力を入れていきたいと思っています。そして彼らの一つ一つの声を音声や映像だけでなく本としてもしっかりと残していきたい、そう考えています。そんな思いに共感してくださる方が、このメンバーシップの一員になってくださったらこれほど心強く、そして嬉しいことはありません。ぜひメンバーシップの方でも、皆様とお耳にかかれるのを楽しみにしています。以上、早川洋平でした。